は、こんばんは、はるけです。今回は SBC 選手優先度テアリストになります。今週来た SBC 選手の中で、どの選手をね、優先すべきかということが分かるものになってます。評価基準としては、選手の強さだったりとか、あとはコスパ面ですね、価格面、やっぱ SBC なんで、だったり、経面だったり、総合的に評価をして、テアリストにまとめてます。それでは、早速紹介をしていきます。こちらが SBC 選手優先度テアリストになってます。今週来た選手たちは7名かなになってますね。まずは C です。 C はこちら TOTT ママルダシュビリ、そしてマルティネス、そしてバルガス、この3名かなを C ということにしてますね。まずはママルダシュビリですね。最終日に来た選手になってまして、まあキーパーはね、正直もういらんっていう人が多いかなと思いますし、自分もまあそこカシージャスで十分っていう風なところですね。まあバレンシアでね活躍をしていって、そっからユーロでもね活躍していたっていう風なことで、結構こう使いたいって思う人はねいるのかもしれないですけれども、剣もね少し難しいですし、代わりはねいてしまうという風な選手にはなります。ただ身長がね結構でかいので、まあ期待ではあるんですけれども、気になる方は作ってもいいかなっていう風な感じですけど、まあそこまでいらないなという選手ですね。そして続いてはマルティネスですね。マルティネスに関してもそんなにいらない、やっぱキーパー今の時期そんなにっていう感じなんで、この人もそこまで必要はないかなという風な選手ですね。あとケミも、まあ、チームがねアストンビラがちょっと難しいっていうところもありますし、アイコンのねキーパーで現状はいいという風なことですね。でそして続いてバルガスかな、 TOTT という風なことで、まあ、スイスのね躍進を支えた選手の一人かなと、思いますね。スパサブならワンチャンありかなと思いますけれども、スパサブ足りてる人も多くいると思うんで、そこまでいらないかなという風な選手ですね。ただテクニカル、ラピッド、クロス、プラス素晴らしいなと思いますし、ドリブルもね敏捷性、バランスはね99という風なことはいいんじゃないかなと思いますね。まあスキルが5で55とかだったり、あとは冷静さがね95とかだったら良かったかなというふうには思いますね。で B には誰も入れてないというふうなことになってまして、続いては A ですね。 A はこちら TOTT ビティーニャ、そしてインターナショナルスターロドリ、でそして TOTT ナタンアケ、この3名が A ということになってますね。まずはビティーニャですね。まあ TOTT 開幕とともに来た選手になってるんですけれども、まあ全然作るべき選手ではあるかなと思いますね。ただ中盤の選手ね、強い人たちが多い中でトップメタというほどはいかないかなと思いますね現状。まあ代わりはいるっていう風な選手にはなりますけれども、ただ十分強いというかいいところがねたくさんあるという風な選手、特にパス面ね、非常に上手いですし、ペースもね93まで上がってると、で55素晴らしいし、守備に関してはある程度できるようになっているという風なことなんで、まあ普通に、強い中盤の選手にはなってますのでおすすめですね。でそして続いてロドリですね。インターナショナルスターという、まあ、カードで、来たんですけれども、まあもっとロドリは強くしてほしかったっていうのはあります。ただまあ40万ぐらいかなだったらまあまだありかな、 40〜50万だったらまあありかなっていう風な選手ではあります。ただ別に必須ではないっていう風なことですし、めちゃくちゃ期待をして使うと、あんま意外と普通やみたいな感じにはなってしまいますね。代わりはね、こういう人もいるし、まあ S がね相当強かったので現下今日ナンバーワンボランチに、なってほしかったんですけれども、そこまではないっていう風な感じですね。ただロドリが好きな方だったりとかは普通に、ね、強化をされてますのでおすすめですね。そして続いてはアケですね。ナタンアケ、こちらも最終日に来た選手にはなってまして、まあ普通に強さは合うなという風な選手ですね。まあ、10万ぐらいで作れるんだったらコスパはいいかなという風なところ。ただ守備能力、特にインターセプトのね数字が低いですし、プレイスタイルでもインターセプトついてないので、ここはね
能力上げるかプレイスタイルねついてほしかったなと思いますね。まあ、ただペースもね全然早いし、持ち運んでいくっていうこともできるし、あとは予測とかブロックとか守面ね、素晴らしいし、パスもね出せるので普通にありかなと、うん、いうふうに思いますね。そして続いては S です。 S はこちらリュディガーですね。リュディガー1人をここに入れました。まあ今週ね作るんだったら一番リュディガーかなと思いますし、非常に素晴らしいなと思いますね。めちゃくちゃ強いセンターバック選手になりますし、30万ぐらいかなで作れると思うんですけれども、非常に作るべき、そういう選手なんなら作らないと若干損してしまうような選手になるかもしれないですね。まあ皆さんのセンターバックの選手次第ですけれども、非常にこうトップメタのねセンターバック選手と渡り合える、食い込んでいけるようなそういう選手にはなってますね。予測こそついてないですけれども、やっぱり今作のリュディガーねついてなくても非常に強いというふうなことなので、まあついていれば、まあもしねもう残り2ヶ月ぐらいしかないですけれども、最高のリュディガーがね出てくるのであれば、多分それは予測のプラスとか備えてるんじゃないかと思いますね。こちらが SBC 選手優先度ティアリストになります。少しでも参考になれば嬉しいなと思います。それでは今回これで終わります。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価お願いします。それではバイバイ。